なんだか最近、どんよりとした天気だわ。つばきちゃん、つばきちゃん。何、さくら、そんなにはしゃいで。知ってる、つばきちゃん。何が、どうせくだらないことでしょ。くだらなくないよ。本当に？この前も、かわいい猫を見つけたって言って、猫の写真を見せてきたり。全然くだらなくないよ。猫ちゃんかわいいでしょ。まあもちろん猫はかわいいわよ。でも一番は、なんでもないわよ。それで今度はどんな話なのよ。最近学校にある噂があるんだよ。噂？そうだよ。最近学校でその噂が広まってるんだよ。それこそどうでもいいわ。噂なんて本当にくだらないんだから。大丈夫だよ。誰かに対しての噂じゃないから。そうなの？それじゃあどんな噂よ。どうせ大した話じゃ。最近この学校にお化けが出るって噂がね。さくら！ん？何？最近私、さくらに勧められたアニメを見てるの。そうなんだ、見てくれたんだ。ああいう女の子がいっぱい出てくる日常系？まあ、まったりしていいと思ったわ。それはよかったよ。それでさっきの続きなんだけど、クラスの子たちも数人見たって子が。ああいう日常系の作品の子たちは萌え系っていうのかしら。みんな可愛いと思うわよ。うん、どのキャラの子もみんな可愛いんだ。私もみんな大好きなの。そうなんだ。どうしたの？別に、私もキャラの子たちのように可愛くなりたいなって。何言ってるの。つばきちゃんは今のままで十分可愛いよ。ありがとう。でも恥ずかしいからあんまり大きい声で言わないでよね。そうだね、ごめんね。それでさっきの続きでね。お化けの話はやめましょう。そんな話はこの世で一番くだらないわ。お化けなんて存在するわけがないんだから。そんなことないよ。お化けは実在すると思うよ。いないわ、絶対いないわ。時間の無駄よ。もっと楽しいことを話しましょう。私はお化けの話がしたいな。存在しないものに対して話すのは時間の無駄よ。覚えておきなさい。そこまで言うなら確かめてみようか。え？ランちゃん、確かめるって？わかってるでしょ。今日の放課後、噂のお化け調査をするんだよ。調査、なんだか楽しそう。バカバカしいわ。本当にあんたってお子様なんだから。さくらもそんなくだらないことに付き合うんじゃないわよ。でも楽しそうだよ。どこが楽しいのよ。すごくくだらないわ。行こうよ、つばきちゃん。あ、もしかしてつばき、お化けが苦手なの？違うわよ。強がらなくていいんだよ。苦手なら苦手って言えばいいでしょ。そうなの？だったらごめんね。苦手なのにお化けの話をしちゃって。違うわ、苦手じゃないわよ。本当かな？本当よ。そんなに言うならその場所に放課後一緒に行ってあげるわよ。それじゃあ決まりね。放課後が楽しみだな。